どうも皆さんこんばんは、ごはんです。さあ今回は初の釣り動画ですね。先日行ってきたですね、小サバ釣りの様子をですねご紹介していきたいと思います。ちなみにこちらの音声は後撮りです。今回はですね、サビキという仕掛けを使ってですね、コマセというね、巻き餌をしながら小さいね、お魚を狙っていきたいと思います。ちなみにね、これ私仕掛け間違えちゃって、今回ね、私が持ってきてるやつ遠投サビキっていう投げ用のサビキなんですよ。なんか釣り具屋さんのお兄さんにこの仕掛け見せたら、もしかしたらその竿の糸の細さじゃ投げたらちぎれちゃうかもしれないよって言われたんですよ、仕掛けが。なので今回は投げずに手前にポトッと落とす感じで釣っていきたいと思います。こちらのね、コマセチューブに入ってるやつをね見つけて、早速ね、この仕掛けのね、この餌入れに入れてこうとするんですけど、どっから入れるのか分かんなくてコマセが出る穴から積み落としもこれじゃ効率が悪いしなってやってるうちになんだここ外れんじゃんみたいな。まあね、ちょっと猿からね人間に進化することができました。はい、こんな感じでですね、穴の大きさを調節して巻き餌をしながら、仕掛けの針の先についてるですね、なんて言うんだろう、このナイロンみたいなものでですね、魚をおびき寄せて食いつかせるというね手法ですね。今回は3号っていうね大きさの針使ってます。サバかな、ちっちゃいサバ狙いです。はい、このサバ狙いで第1投目ですね。よーいしょ、ポトンとそんな手前に落とすんやったらそこまで振りかぶらんでよかったよはい、意外にね、このサビキ釣りって入れ食いっていうイメージあるんですけど、釣れない時は本当に釣れないんですよね。ちなみに私釣りに関してものすごく初心者です道具の使い方すらままならないですね。よいしょ、これでビデオカメラがねさあちょっと疲れてきちゃってますね途中でですね、リールの調節がうまくいかなくなったりして、この時点でどれぐらいか30分ぐらい経過してたのかな。で、隣の隣の親子連れはすごく釣ってるしみたいな。お、いきなり空模様が曇り出しましたね。よいしょ、さあこれね、実はね、仕掛けお兄さんの言ってたように取れちゃったんですね、ここでまだ気づいてないんですけど、あれみたいな、あ、まるまるちぎれちゃったって感じですねまあでも大丈夫です、こんなこともあろうかと4つ買ってきたので、はい、もう完全に疲れてますね、背中がはい、ということで第一村人がねはい、やったね、なんとですね、初小サバゲットです。まあね、もうちょっとタイミングが早かったらさっきのね、第一村人にね連れてるとこ見せられたんですけどねお、来てる来てる、お、食ったわ。こっからね、結構もう入れ食い状態ですね。あ、ちょっと大きい。あ、これサバ？これサバじゃなかったんですよ。これサバじゃないな、これなんだろう、なんやろこれ、アユ？はい、アユじゃないですけど、後々調べたらチカっていうね、お魚でした。なんかね、すごいね、魚影がいっぱい見えて、いるいるいる、来てるね、映るかなって思ったんですけど、あんまりめっちゃいる。お、かかったか、映像だと見えないですね。オッケー、オッケー、お、でかでかい。じゃあこれもなんだ、これは再びチカかな、なんだろう、さっきのやつの大きいやつやったな、ワカサギとか何似たようなものらしいですね。お、来た、そんなこんなでね、結構もう入れ食い状態で釣り上げてると、なんかね、ギャラリーができて、ちっちゃい男の子とお母さんだったんですけど、これはね、いいとこ見せなきゃみたいな、お魚釣り上げるとこ見せてあげようって、これすごい張り切ってたんですけど
ごい喜んでくれるから子供は。俺めっちゃちっちゃいのしか釣れんかったね。これちっちゃいのだ。ごめんね、ちっちゃいのだ。ちっちゃいの。はい、ということでちょっとちっちゃいので、こちらはリリースですね。ちっちゃいちっちゃいサバでした。はい、こんな感じでですね、初トリプルでも釣り上げることができました。はい、こんだけ釣れました。ではね、早速帰って調理したいと思います。はい、こちらが本日の釣果です。ではですね、これからさばいて内臓などを出していきたいと思います。はい、こんな感じでさばけました。まだですね、こちらの大きめの取れたチカはですね、開いて燻製にしようかなって思ってます。でなのでね、こちら小ぶりの方は唐揚げにして南蛮漬け、そして大ぶりのチカは開いて、これからね水分を飛ばして燻製にしようと思います。さあ、それではお魚に塩振っていきましょう。こちら沖縄の塩ぬちます、お土産でねもらいました。お、すごい、めっちゃこの塩細かい、片栗粉みたいなお塩だね。パラパラパラっと。はい、こちらですね、それでは除湿機のですね近くでですね乾燥させていきたいと思います。はい、こんな感じに上がりました。ではですね、こちらにお野菜と酢とお醤油と砂糖を混ぜたものをですね入れて漬け込んでいきたいと思います。はい、ちょっとですね、今我が家唐辛子切らしちゃってるんですけど、唐辛子なんかも入れても美味しいと思います。はい、こちらですね、水分が抜けたのでスモークしていきたいと思います。で今回使うのはこちら、まあこちらって見てもわかんないけど、奈良の木のねチップです。奈良の木、私もあんまよくわかんないです。はい、こんな感じで燻製できました。でもね、なんかちょっと火力が強すぎたのか、ちょっとね魚がねひん曲がっちゃった。はい、このままですね、ちょっと風通しのいいところに置いて匂いを飛ばしたいと思います。はい、こんな感じでチヌの燻製と小サバの南蛮漬け完成しました。それではね、ちょっと食べていきたいと思います。いただきます。まずこちら、小サバの南蛮漬けですね。うん、おいしい。全然骨まで食べられる。そしてこちら、ちょっとね火が通ってるか不安なんだけど大丈夫そうですね。めっちゃ骨あるけど大丈夫かな。いただきます。うん、今回は釣って料理して食べてをねお送りしてきましたが、今度はねキス釣りとか行きたいですね。最後までご視聴どうもありがとうございました。それでは皆さん、さようなら。チャンネル登録をお願いします。パソコンの方は画面の登録ボタンから、スマホ携帯電話の方は画面下のチャンネル登録ボタンからお願いします。